シナノツツジですね。さあ、これどうなるんでしょう。何か、実か何か花か、つぼみか何かがついてますね。さあ、第二船着き場ですね。さて、第一ベンチ到達です。第一船着き場ですね。こういうふうに船着き場にこう波が打ち寄せては平行した波が変える